某国で購入した改造に使いそうな部品、雨漏りと食べる。今日のあまちゃんでございます。あまちゃんがご飯食べてます。落ちた、散ってる。美味しいわーって感じ。またポロって落ちましたよ。散らかってるんだよな。あまちゃん落ちたのね、分かってんだよな。すごいよね。食べなきゃって感じ、落ちたやつ。散らかしながら食べてます。また掃除しないと。今日もね、元気にね、たくさん食べてくれてるんで嬉しいですね。どう？大きくなりそう？クマになりそう？それでは本編スタートです。どうもプニでございます。お元気ですか皆さん。桜祭りとか行きました？いやー綺麗ですよね桜。今日はですね、アーリーエクスプレスで買ったものの紹介と、あとコナンのね、アクリルスタンドが新しく新発売してたので買ってきたのでね、これも開けてみたいと思います。ね、いろんな人がいるみたいですけど、全10種類らしいですね。というわけで、こちらもね、何が来てるかちょっと忘れちゃったんで、ゆっくりね、開けていきたいと思います。さあ、それでは、コナンのね、アクリルスタンドから見ていきましょう。全10種類。私が欲しいのはね、ジンかな。あとはね、やっぱり林原めぐみさんの声やってる、灰原と、モーリーランかな。あと、コナンも欲しいかな。というわけで、何が出るかな。やっていきましょう。せーの。あ、アムロさんだ。しかも、すごく、出来がいいというか、結構分厚いよ。いいじゃん。アムロさんでございました。よいしょ。あとガムがね、ついてますね。じゃあ、二つ目。さあ、外してきたからな。次は、当てたいよ。あ、これは、なんかちょっと顔が違うけど、あれ？これ、あれだよね。赤井さんだよね。赤井さんでいいかな？なんかちょっと雰囲気が違うんだよな。そうですよね。あ、下に書いてあるじゃん、名前。というわけで。この二つが出ました。いや、見事にな。欲しいの全然出なかったな。また買ってみようかな。ちょっとね、名前がついてたんで、黒く塗りつぶしました。この4点かな。何買ったっけな。結構ね、頻繁に買ってるんですよね。届くまでに一月とかかかるんで、結構忘れちゃうんだよね。なんか、ずいぶん前に頼んだものが届いたりするから、3ヶ月ぐらいね、経ってから届くものもあるからさ、ちょっと、あれなんですけど。まあ、気長に待てる人はね、すごく安くて、まあ、いいものが買えるっていう感じですかね。梱包もね、しっかりしてるしね。非常にいいですよね。というわけで、じゃあこれを見ていきましょう。さあ、見ていきます。まず1個目はですね、こちらですね。あ、
これを思い出した。これはですね、非常にレトロゲーム機の修理に使うのにね、非常にいいものです。よいしょ。さあ、これ何かわかりますか？こうやって使うものです。ここにね、シリコンの、ゴムが入るんですけど、これね、耐熱ですごくね、温度耐えられる、ものになってます。これね、何するかっていうと、今ゲームギア取ってきましたけれども、ちょっと、まあ、イメージね。イメージ。こういうイメージで使いますよっていう話ね。これ、ハンダゴテの先っちょを変えます。で、これを温めて、ここね、よく、なんていうんですかね、液晶パネルとつないでるところ、ここにね、こうやってね、熱を与える、なんていうんですかね、アダプターになってます。だから、例えば、縦でね、線が抜けちゃって、ドットが抜けてるとか、ちょっと色味がおかしいとか、そういう時にね、こうやって熱を当てて直すやつです。これね、意外と使えそうなんでね、安かったし、買いました。だいたい600円ぐらいかな。600円しない感じ。送料入れてね。非常に安いですよね。ちょっとハンマちゃん、下にいて。頑張って登ってきたんだけど。じゃあこちらですね。よいしょ。これなんだったっけな。あ、わかった。こちらですね。タイプ C のコネクタなんですけど、これ1個ね、27円で、確かね、送料がかかって500円ぐらいだったかな。10個買って。扱いやすそうじゃん。これね、折って使います、こうやって。で、ここに、ハンダ付けする感じですね。ああ、いいじゃん、いいじゃん。あ、これでもいいね。で、ここね、ネジ止めとか、いろいろできるんで、こう、がっちり固定すれば、非常に、使いやすいんじゃないかなと。しかも安いしね。これが27円とか、すごいっしょ。で、ちゃんと使えるからね。で、これはなんだっけ？これはちょっと覚えてないの？なんだろう。結構ね、セールしてて、いろいろ変えたんですよね。よいしょ。ああ、これか。ですね、こちらですね。バッテリーを充電するためのものです。ああ、いいですね。で、一応、DC-DC コンバーターにも、なるのかな。だからちょっと電圧の高いバッテリーも、この USB から使えるっていう。まあ、こういう風にね、使おうかなと思ってます。ここの、インのプラスとインのマイナスのところにつないで、で、バッテリーにつなぐっていう感じ。そうすれば、バッテリー内蔵のね、機械に改造ができるかなと思ってます。さっきのね、1個47円ぐらい。あとこれ、リレーですね。これね、前使って非常に良かったんで、追加で買いました。タイマーセットとかね、できるんで、何分間電気を流すとかね、そういうことができるんで、概要欄にね、リンク貼っとくわ。この使い方っていうか、紹介した動画。
かなりね便利ですよこれ。うん、まあ、今回はこれがメインかな。これね。で、これをリチウムイオン電池につなげて使うような感じですね。まあ、この安全機能っていうかね、まあ、安全制御する基板がないと、過充電とかになって火事になっちゃうからね。まあ、こういう基板を乗っけて作ります。うん。まあ、非常にちょっと楽しみですよね。というわけで、結構たくさん買ったんで、いろいろ使えるかなと。あとこれもね、ちょっと使ってみて、ゲームボーイとかね、直したりするのにいいかなと思ってます。というわけで、今日もご視聴ありがとうございます。よかったらね、チャンネル登録、コメント、評価いただければ嬉しく思います。やっぱりね、改造部品をね、買うならね、アーリーエクスプレスとかがね、やっぱり一番いいですね。いろんなものが安く買えるんで。それでは、またね。